ここのチャンネルのここです。今日は前にのるちゃんのスイッチが壊れたと思うんですけど、まだ直していません。のるはいつも直してって言うので、今回はここが勝手に修理に出してスッキリをしたいと思います。イエーイ。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ココが修理に出したスイッチが戻ってきました。なんか液晶だけ壊れてると思って修理に出したら、本体まで本体基板まで壊れてて修理不可能になって帰ってきました。で、任天堂に修理を出しても直ったとしても確実にデータはなくなるって言ってました。それを今日はののに伝えたいと思います。戻ってきたよ、スイッチ。戻ってきたよ。ありがとう。電池ないんじゃん。実は直ってません。マジで？液晶が壊れてると思って修理出したんだけど、なんか本体基板が壊れてて修理ができないって言われて、任天堂にこれ送っても直ったとしてもデータは絶対になくなるって言われた。つもりとか？全部？それでも直す？だからこれ直ってない。開けて。水曜日はそうだと思います。そういや。誰と会うの？お友達。のののスイッチが並ぶまでお兄ちゃんのスイッチを貸してもらいました。これでやろうと思います。ののもこれあるから。ほとんどちょっと初めからだけどやります。これでちょっと我慢したいと思います。まだ案内所がまだできてないんだよね。マジでダッサ。今日はスイッチが直りませんでした。チャンネル登録もよろしくお願いします。次の動画を見てね。バイバーイ。音から聞いたらココちゃんがスイッチもうちょっと喧嘩の呼吸。お兄ちゃんがこのスイッチをののに貸してくれたので、ここのスイッチをお兄ちゃんが取っていましたという報告がありました。スイッチをココちゃんが修理に出してくれてみたいで、ありがとうございます。それできましたね。ありがとう。いいよ。ここ一緒に遊びましょう。